る瞬間をショップチャンネル。午後のティータイムのお時間、皆様はいかがお過ごしでしょうか。こんにちは、ショップチャンネルキャストの永井敏子です。ここからの10分間はお茶以降をお届けしてまいります。早速なんですが、今週のテーマ教えてくださいということで、お客様のお悩みであったりおすすめ大募集です。皆様からいただいたお悩みをテレビをご覧の皆様の力をお借りして解決しようという試みなんですけれども、昨日のお悩みおすすめにアンサーいただいております。ありがとうございます。あずき2号様はお茶以降ステッカーの使い方どうしたらいいんでしょうということでいただいていたんですけれども、白熊くん様からステッカーをマグネットシートに貼って切り取って使っています。裏が磁石なので冷蔵庫のペタペタ貼るメモに重宝していますということでメッセージをいただいております。白熊くん様のお家の冷蔵庫、お茶以降のマグネットでいっぱいになってるってことですよね。ありがとうございます。プロデューサーが写真が欲しいと言っております。よろしければすいません、よろしくお願いいたします。そしてコスモス様へということで、あかり様からいただいております。コスモス様は休日一人で楽しめることは何でしょうかねということでいただいておりまして、あかり様が休日は DVD をレンタルして映画を見たり、疲れている時は甘いものと温かい飲み物でリラックスしてから時間が許す限り寝ます、かっこ笑いということでいただいております。でさらに朝から天丼様、ショートヘアの髪の毛耳かけ問題の、お悩みをいただいておりまして、ジャスミン様が答えてくださっております。友人はねじってピンで留めたりクールにブレード編み込みのことですよね、カチューシャやターバンも可愛いということで、ワイヤーコームは目立ちにくく痛くなりにくいそうですよということで、ジャスミン様はあのショートヘア憧れます、これからの季節は巻物おしゃれ楽しみですねということでいただいております。あのジャスミン様、先日私巻物担当した時にもメッセージいただきましてありがとうございました。で朝から天丼様もあの昨日のオンエアでジャスミン様ご提案のカチューシャに早速カチューシャ試してみますということで、ジャスミン様いつもありがとうございますとメッセージをまたいただいております。そして、いくらこぼれ丼様はショップチャンネルのリピ確定おすすめアイテム教えてくださいということで、カファレルのチョコレート、パインとリンゴの青汁ゼリー、はいですね、生姜茶、骨密充実カルシウム、ウマプラセンタシード、南部鶏ささみのフライドチキン、県民チャプチェなどなど、たくさん皆様あのメッセージいただきました。ありがとうございました。あの今日もですね、ブルーの方、青い方で一言メッセージお待ちしておりますので、あの今日お悩みいろいろ皆さん送ってきてくださっていますので、それに答えていただけると非常に嬉しいです。よろしくお願いいたします。さあ早速参りましょう。本日の教えてください、まずクロワッサン様メッセージありがとうございます。毎日夕飯の献立に悩んでいます。皆さん今日の夕飯は何にしますか、教えてくださいということでメッセージをいただいております。ありがとうございます。あの一言メッセージでブルーの方からお待ちしております。今日の夕飯何にしようかなっていうのを教えていただけると嬉しいです。で今日担当の偉くなったんですけど倉田さんあのスタッフの倉田さんはですね、これキャンプ飯ですよね、手抜きの一品ということで、千切りキャベツのお好み焼き風、千切りにしたキャベツを生卵とマヨネーズであえてお好み生地を作り、フライパンで焼くだけ、キャベツのシャキシャキ感とふわふわ感が楽しめます。テフロンのフライパンならマヨネーズの油で油を敷かずに焼いても OK ということで、キャンプ飯、いやー皆さんどんな夕飯でしょう。私手抜きたいなーっていう時には麻婆豆腐作ってます。あのネギ刻めばいいだけですもん、あとひき肉炒めて、あと豆腐刻んで入れればいいだけなので、あとトマトが大好きなので、トマトとトマトの缶詰とあの鶏肉の煮込みだったり、あとこれから寒くなると豚汁とかね、いいですよね、楽ちんです。あ豚汁ねそんな大変じゃないですよ、プロデューサーが大変じゃないかって言ってるんですが、あの、ま、切るの全然そう、切って野菜も取れるじゃないですか、あれお肉も取れる。うち豚汁すごい大きな丼に入れてご飯
それ夕飯とか言うとき実はあります手抜きですよね。お待ちしております。クロワッサン様メッセージありがとうございました。さあ続いてはピース様メッセージありがとうございます。いただき物の乾麺、お蕎麦やおそうめんが食べきれません。おすすめの食べ方があれば教えてくださいということでメッセージをいただいております。すいません今日一言メッセージいろいろいただいてるんですが、今日はすいません一言ずつこう私たち読まないで最後にご紹介というかお名前ご紹介させていただくので、なんとなくお客さんを見ていただけると嬉しいです。ありがとうございます。メッセージいっぱいいただきありがとうございます。さあそしてピース様がそのいただき物の乾麺食べきれなくて困っているということで、これもですね倉田さんが考えてくれました。これからの季節に美味しくなるお鍋の締めにいかがですかというふうにジャスミン様からメッセージいただいてありがとうございます。お鍋の締め、あとそばのしゃぶしゃぶ初めて聞いたんですが、あるんですね。あるみたい。そばしゃぶはいかがですかということで、和風だしを効かせたしゃぶしゃぶで野菜お肉そして茹でたおそばをしゃぶしゃぶしてホームパーティーや年越しそばにどうでしょうかということで言っております。私はおそうめんは乳麺にするのがすごい好きで、それもやっぱりお野菜たくさん入れてあったかいおうどん、おうどんじゃない、あったかいおそうめんとあったかいおつゆでこう全部混ぜて食べる、あれがなんか冬になると乳麺いいなと思って食べております。ピース様メッセージありがとうございました。さあそして続いてはゆっぴ様メッセージありがとうございます。自分に合った洋服の選び方が分かりません。洋服選びのコツと着こなし方法を教えてくださいということで、ショップチャンネル、ショップチャンネルピープルというものがありまして、ショップチャンネルのスタッフだったりゲストの皆さんがこう着こなしを、そうそうこれちょうどいいところに出てきますね、ありますのでぜひこんな形でご参考になさってみてくださいませ。やっちゃう。ゆっぴ様メッセージありがとうございます。さあそして続いてはレオパパ様メッセージありがとうございます。ご近所さんから趣味で釣った魚をよくいただくことがあります。お返しはいいよと言ってくださるのですが、どうしたらいいのか困っています。皆さんはどうしていますかということで、3回に1回くらい返すのはいかがでしょうかね。レオパパ様ね、きっとくださる方の方も毎回毎回お返しもらったら趣味で釣った魚だからってきっと思ってそう言ってくださってると思うんですが、皆さんどうしたらいいのか教えてください。レオパパ様メッセージありがとうございました。さあそしてこちらラムレーズン様メッセージありがとうございます。超アナログ人間で困っています。スマホも使いこなせないし取説の説明も理解できません。どうしたらいいのでしょうということで、実はラムレーズン様ジグソーパズルがお得意で、かつてマイクロピースちっちゃいありますよね、マイクロピースでないとパズルは物足りないと、ピースの柄を見ただけで絵のどこの部分か分かりますとメッセージをいただいておりましたので、しかも超達人検定合格されているジグソーパズルの達人のラムレーズン様でしたらスマホ取説難しくないんじゃないですかね。いやーラムレーズン様メッセージありがとうございます。15秒前、40秒前ですよね、うん、さあそして今日一言メッセージすいません一言も触れられなくって、あずき2号様、ひーちゃん様、花様、すずらん様、こいまち様、みー様、しのしの様、ヤスリン様、ルミ様、わがままきママ様、いくらこぼれ丼様、ジャスミン様、朝から天丼様、リンレン様、ラムレーズン様、一言メッセージありがとうございました。この後のショップチャンネル過去キャスト担当でお届けです。明日の、お茶以降も担当は過去キャストです。お楽しみに。それではハバナイスティー。薄いのに羽毛布団と同等の暖かさ、大人気のハイパーメタルホーム寝具がショップチャンネルデビュー10周年。羽毛アルミ蒸着シートを含む4層構造で